みなちゃん、元気るとか。寮長9時に新しい動画公開でちゅ。前回はお姉ちゃんが凛々しい顔で私たちを見守ってくれたり、障害物を避ける能力を妹の可愛いお顔の近くで発揮してみせました。ほいでもって今回はずっとお姉ちゃんとお兄ちゃんが噛み合う話。私たちまだ歯があるのかわからないけど、その答えまで待つ。じゃあまだ歩けるようになってもよく転ぶはたちたちだけど見てね。